Okay, we are back at it again with some more Scarlet Nexus. Okay, so off screen, grinded a bit for materials, and I leveled up once. I also accepted quests too, right? But like the quests are not that important. I mean, I did get one, which gave me like a luminous ogre horn, which is pretty nice. But still, it's only the single ogre horn, which is like, eh. I guess I could just show it. Yeah, luminous ogre horn. Interesting. It's interesting to be sure. But the bunny ears reign supreme. But man, Arashi, the wings, they fit so well. I've been thinking of actually switching her goggles out. I don't know. Oh, that looks sick. That looks pretty good. But Kagura already has those. I look pretty punk ass. Like, in a good way. Yeah, it looks good too. Oh, now I want to see her eyes though. Da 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 da. This is goofy. Oh, Ashi looks not bad actually. Like, that's actually not bad. Yo, okay, oh, that looks not bad either. Bunny ear mask. How about black? Do I have enough materials for black? What were they? They were cat. No, bunny face, bunny ear mask. There we go. Well, maybe I can just buy that. Or, well, I have a lot of materials. It's okay. Nah, red's better. How about let's keep that for now? Oh yeah, but anyways, I was able to exchange all the gifts, all the presents that I didn't have before. So let's give those out, I guess. Shiren. Oh yeah, will it be revealed that Kagura was the one who killed him? Legend of the Light on Black Hill. Give it to him. Naruhodo. Warukunai. Naruhodo. Old fantasy novel. It's been digitized. My friend read actual book. Okay. Look at this nerd. Alright. Did I have another Kyoka present? We will see. I'll never betray your trust again. That's good. Oh, Neurology Essay Collection. That's new. Is it? It is, right? No, it's not. What's new then? Fortune Telling Playing Cards. Ooh. Give it to her. Be shy. Oh, she's playing with the cards. Cool.
She has a nice little space now. Is she gonna flip some cards over or? Ah, okay, nope. That's fine. Kagero! Printed photo stand. Oh, of the moon? Right, he's an immigrant. Immigrant from the stars. Don't be a jerk and ask whose picture I'm gonna put in it, okay? Do I get any new Arashi presents? Old PC. She loves it. 私の好みが分かってるじゃないか。ありがとう。Delivery date depends on her mood. Ooh, Team Bond level 4! Do I get anything?Decorate the hideout with food stall district photo. Team Bond episodes. Ooh. So is there another picture here now? Or somewhere? Oh, is it? Picture of the team in the food district? Oh, that's nice. Let me just see that. Come on. There we go. Kagero. Selfie mode. That looks nice. They need more team moments. Well, that's what the Team Bond thing is for. Team Bond episode? Who do I talk to for that? Oh. Guess I can just talk to anyone for it? Alright, we'll talk to Kyoka. Cool. Hey, everyone.この後は予定が空いているわよね。だったらみんなで親睦パーティーをしてみない？ A party? おお、いいこと言うじゃん、教科お姉様。パーティーって響きだけで血が騒ぐね。悪いけど私はパスだ。パーティーって響きだけで眠くなる。 Don't be a party pooper. バカバカしい。僕たちは海抜群なんだぞ。そんなお遊びのために集まっているわけじゃない。Is Kasane down? お遊びというわけではないのよ。みんなで共同作業して、お互いの気持ちが通じれば、戦いでも役立つでしょ。それにきっと、いい思い出になると思うの。もちろん、みんなが良ければだけど。私、賛成です！最近は戦い続きでゆっくり息抜きする機会もなかったですしね。俺も当然大賛成だぜ、教科お姉様。人生楽しめるうちに楽しんどかなきゃな。私はあまり楽しめそうにないけど、教科の話も一理あるし、反対する理由はないわ。Hey. 4対2か。これは止める方が疲れそうだな。仕方ない。私も消極的にだが賛成するよ。イエーイ。ありがとう。じゃあ決まりね。みんなで分担して準備をしましょう。待て、言っておくが、僕は何も手伝う気はないぞ。そもそも承諾した覚えもない。あら、そう？試練に任せたい大事なお仕事があったのだけど。大事な仕事？アジトの飾り付けよ。センスが問われる仕事でしょ。難しい作業だけど、試練ならできると思ったの。Oh, she knows exactly how to handle him. センスか。確かに、お前たちに任せると、アジトが見苦しいことになりそうだな。いいだろう、僕がやる。There we go. 割と乗せられやすいやつだよな、お前。よろしくね、シデ。嵐は食事の用意を頼むわ。はるかにはパーティーの司会をお願いできる？食事か。ま、
何とかしてみよう。私も了解です。いつものオペレーターの仕事とやることは似てるかな。そんじゃ俺はパーティーの盛り上げ役を買って出るぜ。最高のパーティーにしてやるから楽しみに待ってろよ。お前あれだけ言っておいて準備は手伝わないのか。まったくなんてやつだ。今日か、私は何をすればいい。じゃあ私と重ねは手分けしてみんなのお手伝いをしましょう。きっと楽しくなるわ。嵐、食事の準備を手伝いに来たけど。あ、the wing! It's blocking! そこで何をしているの。 No! 何も。ここに来るだけで精神力を使い果たした。You lazy bum! パーティーの食事って何を用意すればいいのかしら。私は食べられれば何でもいいんだけど。同感だね。うん。つまり何を用意しても私と重ねの2人は必ず満足するということか。参加者の3分の1が満足できればパーティーとしては十分成功と言えよう。よし、ならばあれで決まりだな。あれって一体何を作るつもりなの。私が考えうる最高の食事だよ。そして最も効率的な食事だ。何しろ事前の準備が何もいらないのだからね。というわけで私の仕事は終わりだ。では失礼。 Was it rations? Hypervelocity。 とりあえず手伝いは不要みたいね。他に行きましょう。何をしに来たんだ、重ね。手が足りないかと思って。必要なら手伝うわよ。 Don't need it。僕なら問題ない。飾り付けは強化が複製維持時間を逆算して増やしてくれるらしいからな。しかしまさか海抜群に入ってまでこんな子供じみたことをする羽目になるとは。まあ任された以上は手を抜くつもりもないが。どうだ、見てみろ。普段とは見違えただろう。He's so proud。私にはあまりよくわからないわ。Oh no。 何？この程度じゃ地味だとでも言いたいのか。何かもっと派手なものを探してくるか。批判したつもりではなかったんだけど、まあやる気はあるみたいだし放っておきましょう。 Oh boy。 カゲロ、こんなところにいたのね。How could she tell? わざわざ透明化までして何をしてるの。ああ、まあちょっと一人で考え事ってところだ。考えれば考えるほど深刻な問題があってな。つうかこのメンツでどう盛り上げるんだ。何しろ嵐は嵐だし試練は試練だ。盛り上がりなんて必要なのかしら。集まって食事をするのが目的でしょ。はあ、その上重ねちゃんもこんな感じだしな。パーティーがしけた空気で終わると虚しくないか。そういうものかしら。それで私に何か手伝えることはある。重ねちゃんにもできそうなのはコール&レスポンスぐらいかね。パーティー中に俺が盛り上がってるかって聞くから大声でイエーって。 Oh boy, I wanna see that。 嘘でもなるべく盛り上がってる感出しときたいんだよ。返事がなきゃ俺がバカみたいに見えるからさ。どちらにせよバカみたいだと思うけど。 Oh。 まあいいわ、必要だって言うなら。さすが重ねちゃん、頼んだぜ。あとはインパクトだな。何かドカンと派手な。あ、she's gone。 あら、重ね。今、はるかと挨拶のスピーチを考えていたところだったの。みんなの様子はどう？そうね。少なくとも各自の役割は果たしているわ。今日か、ずいぶん熱心なのね。
そうね、前からいつかみんなでこんな風にパーティーができたらと思っていたの。やっと機会ができて、それにみんなも協力してくれて、夢が叶ったみたいでとっても嬉しいわ。確かにこのメンバーで協力して何かするって珍しいですよね。みんな基本マイペースだし。よし、じゃあその思いを言葉に込めて、もっとスピーチの内容を練っていきましょうか。京花、本当に楽しみにしているみたいね。パーティーの準備、あれでよかったのかしら。というわけで、こうして集まれたことに感謝しつつ、一緒に戦う仲間として親睦を深める貴重な機会を。はるか、気を悪くしないでほしいが、もう挨拶は十分だろう。15分は喋りっぱなしだぞ。 Wow, the place looks great. え、そんなに立ってた？じゃあ挨拶は省略して親睦パーティーを始めましょう。 Rations? Really? ヒューヒュー、いいぞ、はるか。お前ら盛り上がってるか？イエーイ。ああ、 It's bad! The wing! 返事は、かえって気分が盛り下がったぞ。あのな、そういうこと言うから盛り下がるんだっての。だいたいお前のこの証明は何なんだよ。ああ、その派手に飾った方がいいと思ってな。確かに少しばかりやりすぎたかもしれないが、こいつは派手とかいう問題じゃねえだろ。眩しすぎて部屋の中が見えねえぞ。 Shiden's fine, he has gold sunglasses. 僕は自分の役割を果たしただけだ。それより問題はこの食事だ。なんだこれは。私が腕によりをかけたフルコースだ。豪華な晩餐を楽しみたまえ。礼はいらないぞ。コーラとレーションだけじゃないか。豪華な晩餐どころか、普段の食事よりひどいぞ。It's worse than what we usually eat. 心配だな。コーラに最も合う味は何かと私なりに吟味したんだ。ああ、予想通りグッダグダだな、こりゃ。どうしましょう。なんだかパーティーって感じの空気じゃないですけど。ごめんなさい、企画した私の責任だわ。みんなに楽しんでもらえればと思ったのだけど、無理を言って振り回してしまったわね。 No. 何を言ってるんだ京花。私はかなり楽しんでいるぞ。え？むしろこんなに居心地のいいパーティーは初めてだよ。シデンもさっきから文句を言いつつ、顔は楽しげだぞ。な、僕は、まあ退屈はしていない。I guess I'm not bored. 大体僕がこれだけ準備に時間を割いてやったんだ。今さら中止するなんて言わないだろうな。二人とも。まあ確かにグダグダでしっちゃかめっちゃかだがね。ありきたりのパーティーより我々らしくていいさ。まあ俺たちらしいといえばらしいパーティーではあるな。それにパーティーなんてのは楽しんだもん勝ちだ。かげろう、みんなありがとう。そうね、このまま私たちらしいパーティーをしましょう。それじゃあパーティー続行ね。さあ次は試練の宴会芸よ。皆さん拍手を。な、宴会芸？僕は聞いてないぞそんなこと。え、でもかげろうがそう言えって。カゲロウ、何のつもりだ。いや、俺昔瀬戸隊長に聞いたんだよな。放電能力者だけが使える伝説の宴会芸があるってよ。まさかあれのことか。確かにやり方は教わったが、この僕が宴会芸など。She didn't double sticks. おいおい、
秘伝の技を腐らせとくのか。見たいな、シデン君のかっこいい技見たいな。シデン君、いいだろう、見せてやる。しかと目に焼き付けておけ。ほなにこれ、すごっ。おう、いいぞいいぞ、もっと派手にやっちまえ。あら、カサネも楽しんでくれたみたいね。やっぱりパーティーをやった甲斐があったわ。そうね、自分でも少し意外だったけど楽しかったわ。確かに。 That's nice. 強化の言った通り、これもいい思い出なのかもしれないわね。たまには試練とじっくり話すべき。 Cool. Team Bond episode. What the? I talked to Shiden, but there's nothing. Kagro and Arashi? Okay. Let's talk to Kaglo. Bond episode. Yo, Kasane. これから時間あるか？ええ、まあ。また何か用なの？例の約束覚えてるか？どうよ。カゲロウパパプレゼンツ、ちょっと背伸びしたお楽しみデート決行っていうのは。ダディカゲロウ。カゲロウは私の父親じゃないし、デートに興味もないわ。ええ、思いっきりつまらなかったって言われたんだぞ。俺様のガラスのハートがもう粉々だぜ。まだあの時のことを気にしてたの？じゃあ面白かったことにしておくわ。いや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 、そうでなく、リベンジさせてくれよ。それにほら、俺ずっと素性を隠してただろ。そのあたりも改めて謝りたいしさ。だからリベンジデート兼罪滅ぼしをさせてくれよ。罪滅ぼしするのはいいけど、そこにデートを混ぜてくるのがよくわからないわね。まあ、なんていうの、俺の夢みたいな。わお。とにかく受けてみな、カゲロウ様本気のおもてなしを。カゲロウ still has mysteries around him. どうだった？バッキーちゃんカフェでの体験型ディナーは。女子高生に大人気なんだろう？ High school girls。お姉ちゃんやユイトならもっと喜んだでしょうけど。そうね。でも楽しかったわ。お次はデザートだな。ケーキでもパフェでも食べたいものを買ってきてやるけど。私は紅茶だけでいいわ。あ、カマン。そう言うと思って、すでにこちらに用意してございます、お嬢様。いつの間に。ああ、透明化の超能力を使ったのね。なかなか面白い使い方をするわね。おっと、いきなりネタバラシは野暮よ。分かっててもあえて黙っとくと、もっといいことが起きるんだぜ。こんな風にな。俺が種から育てた花なんだぜ。花言葉は隠れた優しさ。Hidden kindness。カサネちゃんにぴったりだろ。どうよ、ここまでの感想は。そうね、雑誌で見たデートの定番に沿ってるけれど、アレンジがカゲロウらしくてよかったわ。でも何か引っかかるわね。嘘をついた埋め合わせにしては妙に手が込んでるというか。It's because he's hiding more stuff. さすが勘がいいというか、疑り深いというか。まあそうだな、話しちまってもいい頃か。実は前にお前を暗殺しようとしてたことがあってな。わお。そっちの詫びも入ってるんだわ。暗殺？わお。お？その様子だと
全く気づかれてなかったみたいだな。俺もまだまだ現役ってことか。ま、幸い実行はせずに済んだんだが、機会を伺ってたのは事実だ。お前と二人きりになろうとしたりな。狙われた身として理由を聞く権利はあるわよね。トゲツの計画を止めるためだ。お前の超能力ありきの計画だからな。場合によっちゃそれが最善だと思った。もちろんお前がトゲツに組みしないって決めた以上、もう手出しはしない。そこは信用してくれていいぜ。その点に関しては疑っていないわ。でもやっぱり納得はできない。そうかい。あ、まあ確かに命狙われたお詫びがこれじゃ割に合わないか。なんならもっと。そうじゃないわ。カゲロウにとって人の命を奪うってそんなに軽いことなの？目的のためだからって簡単にそんな決断ができる感覚がわからないわ。私はそんな風に割り切れなかった。なるほど、そういう話ね。別に俺だって命を軽く考えてるってわけじゃないぜ。でもま、もしそんなドライに見えてるんだとしたら、俺自身自分が生きてるって実感が薄いせいかも。何しろ大昔の亡霊みたいなもんだろ。家族も誰もとっくに死んでる時代にポツンと生き残っててよ。家族、そういえば月に残してきたって言ってたわね。ああ、妻と娘がいた。 A wife and daughter? 娘がまた可愛いんだわ。俺の悪いとこなんか全く受け継がなかった。いい子でさ、あの子は大事な一人娘だったんだ。でも結局俺は父親としちゃ何もしてやれなかった。 Damn, he's old. それどころか、どんな子に育ってどんな大人になったか何一つ知らねえんだ。ひって父親だよ、まったく。だから俺はせめてあの子の生きてきた人生だけは守ってやりたい。守らなきゃいけないんだ。そのためなら俺は手段を選ぶ気はない。故郷を敵に回すことも人を殺すこともな。ダディカグロ、神器臭い話はこの辺にしとこうや。もう十分だろ。わかったわ。わお。で、どうだったよ、カゲロウパパのデートプランは。控えめに言って最高だったでしょ。ダディカゲロウ。そうね、収穫はあったわ。カゲロウがどういう人間なのか少しはわかった気がする。おお、カサネちゃんもついに俺の深い人間的魅力に気づいちゃったか。罪な男だな、俺様って。そうやっていつも茶化すから、どこまで本気で喋ってるのか未だによくわからないけど。どこまで本気か。え？なんてな。今日は俺の夢に付き合わせて悪かった。それじゃあな。じゃあな。どういう意味だったの？カゲロウのこと少しは分かった気がしてたけど、やっぱりそう簡単に人の心なんて分からないわね。All right, Arashi! Arashi! Maybe I rank up with Kagero? No. Kids these days. You're definitely asking the wrong person. Ooh. All right, where is Arashi? I like Arashi's wings, but I swear, if they get in the way one more time, I'm gonna freak out.
マサネ、以前君に仕事を頼みたいと言ったのを覚えているかい？レーションをおごった対価に手伝えって話？そう、今から頼むよ。やりがいのある仕事だから楽しみにしてくれたまえ。 Make her into an idol. 何これ、空きボトルにジャンクパーツ、大量のお菓子の袋まで、全部ごちゃ混ぜじゃない。その通り、分別よろしく。どうやったらこんなにたまるの？片付けるのが面倒でついサボってしまったのさ。そうだ、カサネ、このゴミ袋も頼むよ。Basically make her into a maid. 乱暴に投げないで。Oh my god! またゴミが散らかったじゃない。これって珍しいわね。手書きの手紙なんて久しぶりに見たわ。ああ、それか。そのまま捨てていいよ。でも未開封だし、差出人は吹雪連隊長じゃない。お兄ちゃん？中を確認もしないで、大事な内容だったらどうするの？だったら最初からメッセージで来るだろう。そんなアナクロな方法じゃなくてさ。気になるなら君が確認すればいい。じゃあ開けるわ。さすが重ねだ。どうだった？驚くようなことでも書いてあったかい？いいえ、要約すると吹雪連隊長の近況報告ね。あとコーラの飲みすぎに気をつけてって。 No way, pal. だろう？あいつどうでもいい内容をたまに手紙で送りつけてくるんだ。意味がわからん。メッセージなら返事もするが、手紙だぞ。開封するのも面倒だよ。わざわざ手紙を出すってことは、そこに何か特別な思いや伝えたい気持ちがあるんじゃないの？だとしたら、そういう機会は大事にしないと。私たちにはいつ何が起きるかわからないんだから。重いね。ま、わからないでもないが、実際のところ手紙はかさばるし保管も面倒だ。それに手紙が来たのならあいつが元気でいるってことさ。だからこれはゴミでいい。それに私は吹雪ほど兄弟思いじゃないんだよ。吹雪 is a syscon. 意外と頭が固いんだから。その通りだ。さすが重ね、鋭い観察眼だね。つくづく私やお姉ちゃんとは違うのね。特に嵐の弟への執着のなさと言ったら。でも嵐、未来で見た吹雪連隊長を覚えている？ああ、それが。あの時嵐は怒ってたんじゃない？亡くなった弟を目の当たりにして。兄弟思いじゃないなんて言ってるけど、私にはそんな風に見えないわ。なのにどうして？そりゃ、まあさすがに死んだら怒りもするさ。人間の感情は不思議なメカニズムだとは思うけれどね。そうなの？そんなことより重ね、さっきから手が止まってるようだぞ。え？ Get cleaning. 雑談でごまかしてこのままゴミ捨てをサボるつもりじゃないだろうね。嵐じゃあるまいし、そんなつもりないわよ。それはよかった。だったらあとは頼むよ。私はサボるのに忙しいのでね。これで失礼する。はぐらかされたわね。嵐、your wings! Your wings!It's her hobby. All right.
feather cape. How about a feather cape? Let's see. Not feather wing. Feather cape. I need Kikuchipa! Environment A. Kikuchipa! Guess I can't. Oh well. Arashi, why? How about feather cape on you? It's okay. Nah, black's fine. No. She's fine. Kasane is fine. I want to save on another file. There is that moment in the team bond where Kasane was like, yay! And Ashi's wing blocked it! I want to see that. Okay. Oh my god, another Sugumi one? Yeah, fine. I will be skipping her dialogue. She talks too slowly. Matasetawa ne, Tsugumi. Nanika soudan ga aru tte itte ta kedo. Oh, Kasane. Analysis. Nan demo nai. Demo ima, nanika kizuita youna kanji datta wa yo ne. Toushi de nanika mita no. まあ、言いにくいことなら別に詮索はしないけど。ええ。左の膝。膝？気づいてないかもしれないけど、あざができてるの。ああ、そういえば前の戦闘で軽く打ったわね。ちゃんと治療した方がいいと思う。そう、分かったわ。アジトに戻ったら治療する。でもよく気がついたわね。こっちに歩いてくるとき、それで私つい心配で投資しちゃって、ごめんなさい。いや。どうして謝るの？怪我を教えてくれたんだから。That's a nice power. なるほど。それで言いにくそうにしてたのね。やっぱりダメなものはダメ。子供の頃に何かあったの？昔は自分に見えてるものが本当は見えちゃいけないものだって気づかなくて、見たものをそのまま話したら、こんなことしちゃいけないんだって。Look inside their homes。それってそんなに悪いことなのかしら？え？別に私は気にならないけど。そう。ええ。私は特に隠すような秘密もないし。慣れないと。なら怪我だけじゃなく内臓疾患の早期発見もできる。そんなことができる超能力は多くないわ。そ
言われたの。カケロウ以外では初めて。She Kagura's daughter? 海抜群の中では戦闘評価は高い方だと思っていたけれど、戦闘で評価されたことはあるけど、普段の生活で超能力を褒めてもらうこと、昔からなるべくいろんなものを見ないように、見ていいよって言われるの不思議な気持ち。気持ちいい。 それならよかったわ。うん、ありがとう、カサネ。こちらこそ、怪我を見つけてくれてありがとう。そういえば、あ、それはまた今度でいい。本当にまだ時間はあるけど。いいの、本当に。次に会ったら改めて話すから。わかったわ。じゃあまた。つぐみっていろいろと悩み事が多いのね。ちょっと心配になるわ。今度会ったらちゃんと話を聞いてあげないと。 So hot. I'm so hot. I am sweaty. I need a fan. Out of ammo. Does she use a gun or something? Alright. Gemma! Waiting in Seiran. Enemy territory. Rebound. Man, if you don't have rebound, oh man. That's a huge bummer. ゲンマ。カサネ、すまないな、忙しい時に。構わないわ、私も話をしたいと思ってたの。あなたに謝りたくて。なぜだ、謝罪するのは俺の方だ。お前が俺に謝る理由はないだろう。あの時はゲンマの気持ちをよく考えずに一方的に私の気持ちをぶつけてしまったから。正直に言えば今もゲンマの気持ちを全部理解できたわけではないと思う。でも私もいろいろ経験してきたから少しは想像ができるようになったわ。Oh my. 死にたいと思うようなことがあったのか。私がじゃなくてお姉ちゃんが。 Oh no. もう生きていたくないって言ったことがあったの。怪異になって人の脳でできた薬で正気を保って、こんな状態で生きるのはもう嫌だって。そうか、ナオミがそんなことを。その時の私には分からなかった。どんな形でもお姉ちゃんに生きててほしかったから。でも今は少しだけ分かるわ。心の底から辛い時に生きることから逃げ出したくなる気持ち、ゲンマもそれぐらい辛かったんだとしたら、私が文句を言う筋合いではないと思ったの。そうか、理解してくれて礼を言う。俺からも改めて謝罪させてくれ。年がいもなく自分の身を憐れんで情けないことばかりお前に聞かせてしまった。それでだな、お前への詫びも兼ねて持ってきたものがあるんだが。ん、それはお弁当。ああ、ナオミに渡されたレシピでいろいろと作ってきた。
腹が減っているかどうかわからないが、良ければ味見してくれるか。そうね、いただくわ。お姉ちゃんのレシピの味、どんなものか味わってみたいから。これがサバ缶とピーマンの炒め物、野菜のナムルと、こっちが肉そぼろだな。へえ、意外と本格的なのね。まだまだ手際が悪くて少し焦がしてしまった。見た目は不格好だが、まあ食えるはずだ。じゃあこれを一つもらうわ。悪くないわ。確かになんとなくお姉ちゃんの味と似てるかしら。本当か。 I can see this guy becoming a cook. もちろんお姉ちゃんの手作りとは比較にもならないけど。そうか。だが妹のお前に似てると言わせられたのは一つの成果だな。そうね。まあ美味しいわ。それに少し懐かしい。これだけ作るのは手間だったんじゃない？いや、大したことではない。料理は心が静まるんだな。己を見つめ直すのにちょうどいい。Big chef, man. そういうものなの？ああ。以前は無駄な時間だと思っていたがな。料理をしながら、お前に言われた言葉をよく考えた。感情的になっていろいろ言った気がするけど、どの言葉かしら。俺が自分を粗末にしているという話だ。死にたがるのは自分勝手だと身にしみる言葉だった。ナオミがどれだけ元の姿のまま生きたかったか、戦死した仲間たちがどれだけ生きたかったか、それを思えば残された人生を無駄に費やすことこそあいつらへの不義理になるのだろう。捉え方が少し真面目すぎるような気もするけど、言いたいことが伝わってよかったわ。真面目すぎるかもしれんが、俺なりのやり方で残された人生を精一杯味わって生きてみるつもりだ。Good man. 例えばどんな風に？まずはナオミのレシピでちゃんと飯を食って、栄養を取りながら体調を万全にすることが第一だな。休日の過ごし方も見直したいと思っている。料理の他にも新しい趣味を模索してみたり。いいことだと思うわ。ガーデニング。料理もこの調子で練習すればもっとうまく作れるんじゃないかしら。そうか。ならもっといろいろ作ってみるか。よければまた今度味見してもらって構わんか。ええ、いいわよ。助かる。今まで料理の味など気にしてこなかったせいで、自分では良し悪しがいまいちわからなくてな。でもなんだか楽しそうね。そうだな。どちらかといえば戸惑うことの方が多いが、確かに俺は楽しんでいるのかもしれん。He's getting husbandal skills. 生き生きしてるわね。少しは前向きになれたのかしら。Husbando Genma. Creations of Togetsu made an attempt to burst someone with power to travel through time. Specific combination of genes designed to have arbitrary characteristics. Oh yeah, I leveled. Right. I should have some BP. Kasane needs a hobby. Okay, brain map. 3. Brain drive. I think I want this. This is more telekinesis gauge. I want it. I think that's it. Alright, should we save? Oh, wait. Ah, right. Bonds. Q
Kyoka already is level 5. I want to get someone else level 5. Maybe I can get Shiden to level 5. Tortoise shell glasses. Naruhodo. Naruhodo. 悪くない。 悪くない。 Oh, oh. I guess I'll leave it this time. Yeah. I may have more materials, but I don't have a lot of materials. I probably grind it for like, I don't know, half an hour. 気が利くね. Don't mind if I do. At least Kyoka's level 5. Let's see, exchange, presents, you know, lightning photograph. Oh, I can get a lot of lightning photographs, that's good. Rat run analysis. Analysis are hard to get. I get a lot of dusters. Ooh, a lot of old PCs. Yo. Let's see if I can get Arashi to level 5 with, I don't know, 4 old PCs. Da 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 da. If I can get Arashi to level 5, then I can get Kagura to level 5. Or basically everyone, really. Good eye. Oh, she's gaming now. It's nice seeing the characters interact with their gifts. 私の好みが分かってるじゃないか。ありがとう。 If this doesn't get her up enough, then I would just proceed. Arigato. Damn, girl! You hard to please! Oh, oh! 君は強いね。 くじけそうなことばかりだっただろうに。 受け流すでも逃げ出すでもなく戦っている。 嵐やみんなのおかげよ。 私一人の強さじゃないわ。 私は特に何もした覚えはないが。 ま、 少しは助けになれたならよかった。 Heyo! Oh, that's perfect. Hypervelocity effect time increases. That's wonderful. Sasane, 私は面倒事は嫌いだが、君が望むなら力を貸すことくらいはするさ。 嵐の口からそんな言葉が聞けるなんてね。光栄だわ。ありがとう。 Okay, hold on. What are the other ones? Prolong, and Shock Negation, huh? Shock Negation. Oh, that's good. That's good. Ah, screw it. We're doing it. Duster. Give him the. Oh, wait, no. Give him the lightning photograph, I guess? Okay. 4 should be good, right? And then you. He only loves electric acoustic guitar, and I do not have enough for that. Rug type suppression, huh?
Where are you at, Shiden? Get me to level 5! Only there's a way to speed this up. してやってもいいぞ。いいぞ。 All right, this should be it, right? Right? Say yes, Shiden. か、感謝してやってもいいぞ。 Boom. What? Oh, come on. This probably won't be enough either. I mean, wait, no. I think it should be enough. What? Because, Kagero got. His Bond episode. I guess we'll see. Don't mind if I do. I just really want Shiden's for the electric negation, shock negation. Because shock is a huge bitch. Yeah. Oh wait, no, there's still two more bears, huh? Okay, I'll get two more lightning photographs for Shiden. And hopefully that'll be enough. Oh, bad. Da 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 da. Kagero... He should be fine. I'll leave him. Oh, bad. What's the next area? I'm so curious. Okay. Kikuchipa! Kan-sha-ste-yatte-mo-ii-zo! Yes! お前がリーダーにふさわしい器だなんて褒めそやすつもりはないが、それでもお前の代わりをできる奴が他にいないのは確かだろうな。わお。遠回しで何が言いたいかよくわからないわ。つまり、どういうこと?いや、要するに、お前はよくやってるってことだ。あくまで今のところはな。 どんなに気の合わない人間でも長く共にいることが分かるものだな、カサネ。私は別に気が合わないとは思っていないけれど、分かり合えているという点には同意するわ。Oh, let's watch the TV. What's up? Sayran's Rebel Faction. Provisional Gunmen. Ah. So Karen was with Sayran, but not really? Will we see Karen this episode? We'll see. Here we go! Here we go!
少し休んでおこうかしら。オーマン、みんな休憩はもう十分よね。そうだな、あまり悠長にしていられない。トゲツから追っ手がかかっている可能性もあるし、注意した方がいいと思う。できるだけ私の方でもサポートするからね。相変わらずハルカは優秀だな。ユイト隊の方のワタルもできるやつだと思ってたけど、ハルカもめっちゃ優秀。さすが双子、いつもありがとな。愛してるぜ。お兄ちゃんの名前を出さなければ完璧な褒め言葉だったわね。でもありがとう。よく恥ずかしげもなくそんなことが言えるな。お前むしろ人を褒められないことが恥ずかしくないわけ？ね、貴様にそんなことを言われたくはない。強化、嵐、行きましょう。カゲロウとシデンはここでじゃれ合いたいそうよ。だってよ、じゃれ合うか。シデン、殴り合いでも超能力でも未来の若者には負けないぜ。うるさい、僕をお前のグループに入れるな。しかしセイラン政府に話をつけるとして、どこから攻める？確かにセイランの町へ行く前にそこを考えておかないといけないわね。Protecting lives and protected lives。セイラン政府にコネなんてねえからな。マスコミに顔の広い嵐でもダメか？好奇心をいなし、イメージ戦略に利用するのは得意だが、こちらが都合よく使うとなると難しいね。ましてやそれが政治利用、その上聞く人間からすれば突拍子もないザレ事だからね。本当なら噂レベルで市民に情報を流し、興味を高めた上で伝えるような内容だし。さすが元スパイ、参考になるわ。褒めてくれてるんだろうけど、ちょっと複雑な心境ね。おい、話に集中しろ。前に来た役人はどうだ？ユイトを暗殺しろって話を持ってきたやつがいただろう。ナオミの件で揉めちゃったし、素直に私たちの話を聞いてくれるとは思えないわ。Threaten him。カレンならセイラン政府に話をつけられそうよね。There we go, Karen。なるほど、カレン連隊長か。確かにあの人なら。そういえばナオミの研究所で会った時、慌ててどこかへ向かっていたわよね。今どこにいるのかしら。待って、みんな、特異生命研究施設に変化があった。ナオミのことで監視してたのが幸いしたわ。これは怪異兵器の運搬を始めてる。運搬？どういうこと？転送能力者によるピストン輸送をするみたい。目的地は水波川、その中にナオミも含まれてる。お姉ちゃんも連れ出して一体何をするつもり？怪異兵器をわざわざ運び出す時点でろくな目的じゃない気はするが。マスディスポーゾル。計画書なんかは残されてないか？動くにしても理由はあるはずだ。待って、あったけどほぼ黒塗り。あ、でも責任者の名前が、本当に？It's Karen。 驚いていないで。 It's Karen。 早く教えて。怪異兵器を持ち出そうとしているのは吹雪連隊長なんです。吹雪が？なんであいつが？スプリング製薬が運営している研究所なんだし、吹雪が何か関わっていてもおかしくはないけれど。それにカレン連隊長が関わってるのかも気になる。関わってるとしたら理由なんて今はどうでもいい。現地で聞き出せば済む話よ。そうだな、どっちにしろナオミちゃんを助けに行かねえとな。ああ、吹雪が指揮を取っているなら話もしやすいはずだ。転送能力者だって一度に怪異兵器を運びきれるほど人数を揃えられているとは思えないしね。
ピストン輸送とはいえ、転送と転送の合間に休憩が挟まるはず。きっと今からでも間に合うわ。手が出せなくなる前に急ぎましょう。 Let's do it。吹雪連隊長は水波川で何をするつもりなんだろうね。怪異兵器を周防に移送するつもりかもしれない。そうなったらもうナオミたちの安全は保証されないぞ。早くお姉ちゃんを取り戻さないと。急ぎましょう。水波川、I thought they were gonna search for Karen to speak to the manager. Get Karen to speak to the manager of Seiren. Oh boy. Do I need any healing items? I guess I'm okay. Oh, wait. Gotta switch up the party.There we go. This music is still great. Oh, man.God damn it.
Oh god. How did that not? Come on, something. I need to throw something. Ugh. Well, that's it. That was not good. Oh, finally. That was dumb. God, I hate those enemies. There has to be an easier way to take them out. Oh boy. Yeah, my brain drive right now. That's okay. Ooh, I got some good XP boost from that, right? Ah. Oh wait, is there... I saved, I healed, I have enough items. Good to go. Here we go! Is that Yuito? Naomi-to. Oh no, it's... ...他も人間由来怪異か? Kodama! 本当に怪異を意のままに動かせるというわけか? あそこにいるのはKodama隊だわ. それじゃ、最終的には巣へ転送するつもりかしら? さて、どうする? 吹雪連隊長にブレイントークで呼びかけてみるか? そんなまどろっこしいことはしてられない。<笑>
正面から止めるわよ。嵐、吹雪連隊長との交渉は任せていいわよね。そうだね、私がやるべきだろう。だけど一応戦う準備はしておいてくれ。 Oh, I'm ready to fight Kodama. 私は大丈夫。みんなも大丈夫そうね。それじゃあ行くわよ。吹雪、小玉、あなたたち何をしているの？キャー、あなたたち。カサネ、それに姉さんまで。小玉、手は出さないよ。姉様？はい、吹雪様。みんな攻撃したら怒っちゃうからね。こんなところで何を。いや、それよりもどうしてカレンの先導に同調したんだ。そのせいでスオーは大変だったんだよ。もしカレンに騙されたというのなら、僕がニューヒムカの上層部に取り継いだっていい。わお、ありがたいお言葉だが、その前に聞かせてほしい。 This guy's in deep. 今運んでいる怪異が一体何か吹雪は知っているんだよね。当然だよ。人間由来怪異を用いた怪異兵器だ。そんなものを運び出してどうするつもりだい？実はカレンが今水波川付近に超能力者を集めているという情報をつかんだんだ。僕の調査によると、スオ、セーランの技術を略取し、トゲツと手を組もうとしている。僕はそれを止めたい。なるほど。つまりカレンと一戦交えるために戦力として怪異兵器を使おうと考えたわけか。ああ、カレンも人間由来怪異には手を出しづらいはずだ。戦闘になってもこちらに怪異兵器さえあれば。嵐、何を。あ、What the? え？子供だと？俺たちは一杯食わされたってことか。What? ちょっと待て。なんで子供が二人いる？ほら！外れたか。嵐の高速移動は厄介だね。ああ、化けの皮が剥がれたね、小玉。そっちにいるのは複製体かい？ So it wasn't Fubuki. 違う。私の超能力に近いものを感じない。彼女は本物の人間よ。 Twins? 躊躇なく弟の姿した相手にチェーンソーでズバーとかさ、一体どういう精神してたらそんなことやれるんだか。吹雪が人間由来怪異を利用してカレンを攻撃するなんてありえないんだよ。そこの怪異たちの中に当然あの子もいるんだろう。怪異兵器として実戦投入なんて考えるはずがない。まあ吹雪が人格矯正を受け何者かの命令に従わされているという可能性もゼロではなかったが、それならそれでぶった切ってでも止めてやるのが身内の務めかと思ってね。わー、怖いお姉さんもいたものね。ああ、うまくできたと思ったのに。 All these twists。 やだやだ、俺だから親しい人間がいるとめんどくさいんだ。あなたたちの落ち度なんてどうでもいい。正体は何なの？あなたたちもトゲツのデザインチルドレンなので、ザ？だそれ。私たちは根っからのスオッコだってな。まあ、二人いるってバレちゃったわけだし、今さら隠しておく必要もないかしら。私はユタ・メローネ、小玉の双子の姉よ。Twins。はじめまして。でもないか、何度も会ってるものね。Yuta Maloney? So she's the one we've been seeing all this time? 双子だったのか。なるほどね。セイランの輸送隊が襲われた時何か違和感があったが、あの小玉はユタだったわけか。その通りよ。私の変身能力素晴らしかったでしょ。
本当は私直々に出るのは嫌なんだけど。でも重ねお姉様に会えるのなら話は別よね。は？お姉様？子供をボロ雑巾のように叩き潰したお姉様の勇姿、あ、思い出しただけでしびれる。その変態的な反応、キモいからやめろ。しかも勇姿なんか実際見てないだろうが。だいたいユタは何でもかんでも後ろから指図ばっかりしてさ、ニューヒムカ政府に徴用されるのはいいけど、めんどくさいことさせられるのはいっつも私だ。このタコ玉、余計なこと喋るんじゃないわよ。ニューヒムカ政府の指示というわけだな。ナオミたちを怪異兵器にして戦争にでも使うつもりか。さあどうかしら。だけど私たちの秘密を知ったからには死んでもらわなきゃね。Good luck with that. 悪いけどここで消えてもらうよ。 Okay, let's go. お姉ちゃんを利用するなんて許さない。消えるのはあんたたちの方よ。うわー、unfortunately, I have to temporarily end this. Temporarily end. I have to. sorry. We will be back in a bit.